はい、今回はマイナンバーカードの2026年改定案と計画がすでに超やばいことが分かった件、こちらについて考えてお伝えしていきます。今回もよろしくお願いいたします。このマイナンバーカードの件がですね、注目されており、今までのカードでですね、個人情報が流出したりしてっていうことで様々な問題があったんですが、紙の保険証を廃止するっていう、そういったことを決めたわけですよね。僕たちからしたら全く意味がわからないんですが、で今度はですね、そのニュースになっていたんですが、何やらもう2026年に向かってこのマイナンバーカードをやるっていうことで、このニュースがですね、ちょっとな、長いっていうかなんですけど、その要点を見るとですね、とてもまずいんですね。どういったことかっていうと、デジタル社会の実現に向かい、政府が取り組む重点計画の改定案をデジタル庁がまとめ、マイナンバーカードについては2026年中にセキュリティを高めたカードの導入を目指す、って言ってるんですよ。で、いろいろ書いてあるんですよ。で、その細かいところっていうのもあるんですが、最後なんですよね。そこに書かれてあることが、政府は調整を進めながら重点計画の改定を閣議決定する方針ですって。これ閣議決定するってことはこう決めるっていうことじゃないですか。今まで散々岸田が閣議決定してるんでね、別に義務化しないからっていうことなんですけど、明らかに、なんていうのかな、今までの紙の保険証がなくなったりして、そういうのをね、例えば賛成反対で、反対の人、異論を唱える人が厳しくなるわけです。僕はマイナンバーカード反対ですからね、全くこの個人情報が流出したりして、もう意味がわからないじゃないですか。で、こう反対してる人結構いるんですよ。で、そういうことに、例えば政府も気づいて、デジタル庁とかそういったところでしょうけど、だからこの閣議決定するとかってわけわかんないですからね。国会でこれ大きな議題なんで取り上げるべきなんですよ。しかし取り上げない。与野党茶番のその議員はそういうのを取り上げない。全く国民の声など聞く気がないっていうことなんですね。この時点でもうやばいじゃないですか。もう超やばいんですよ、こんなことやってる時点でね。国民が無視すればいいってことはね、僕も無視しますし、皆さんもね、そういうの良くないと思ったら無視すればいいんですが、で、例えばですね、ちょっと今回は、ちょっといろいろ調べていて、一般人の方なんですが、とても有益な方の、その SNS 投稿があったんで、そちらを引用させていただこうと思います。このマイナンバーカードの件がですね、おかしいと思っている方がいらっしゃいまして、直接電話したらしいんですね、このマイナンバーカードのところに。で、この電話した方はどういった経緯なのかっていうと、紙の保険証がなくなるっていうことで、運転免許証はどうなるのかなっていうようなこと、そちらマイナンバーカードを作らない場合の身分証はどうなるのかなっていうことを疑問に思われたみたいですね。外国にいらっしゃる、日本人の方で、その方がそういった疑問を持って、問い合わせをしたらしいんですね。で、そうしたら、デジタル庁に問い合わせしたのかな、どこに問い合わせしたのかちょっとわからないんですけど、このマイナンバーカードに関しての問い合わせをしたら、まず第一声がですね、つながったらポイントがつく部署なのでわからないということで電話を転送されたと。で、今度次、つながったところはですね、この電話をかけた方に関してどのような要件でしょうかっていうことを聞いたら、厳密に言うとデジタル庁にかけたつもりがデジタル庁ではない人が出たっていうことだと思うんですけど、この電話を取った人は名乗らないんですよね。この電話をした人がどの部署で、どなたでしょうかっていうことを聞いたら、答えたことがですね、地方公共団体システム機構から委託を受けた民間企業って、だからどこかっていうのはわからないですが、名乗らないと。なぜ名乗らないのかっていうのも謎じゃないですか。別におかしくはないと思うんですけど、名乗らない。ただし、もうすでにデジタル庁が、この民間団体に丸投げしてるわけですよ。で、この電話をした方がですね、やはり驚いて、
え、デジタル庁ではないんでしょうかと言ったら、この電話を受けた人が、はい、違いますって。だからデジタル庁に電話したつもりが、デジタル庁の人ではない人が出た、民間企業が出たっていう時点で、もうだいぶ疑問なんですよ。民間にやらしてんのかなんか知りませんけど。で、この電話をした人が、あ、名前、会社名、名前教えてくださいって言ったら、この電話に出た人が、地方公共団体システム機構から委託を受けてる民間企業です。って言って名前を名乗らない、っていうことで、この電話をした人が日本語わかりますかとか言ったら、この対応した人はわかりますって言って答えなかったんで電話を切ったっていうことで、わけわかんないじゃないですか。これ普通、あの、皆さんも思うと思いますが、こういったまあね、仕事場、そのね、職場において普通ね、まあ、お客さんとか、まあ、その問い合わせをいただいたら、その例えばね、わかりませんけど、何々部の誰々が担当いたしますとか、普通そういうようなことで言うじゃないですか。答えない、全く理由がないんですけど、もう答えないとね、地方公共団体システムどこなんだよって話じゃないですか。民間企業どこなんだよ、誰なんだよっていうことを思うけど、その答えなかった、この時点でもうだいぶやばいですからね。うん、デジタル庁に電話をしたと思った問い合わせの件がね、民間業者につながっていって、会社名と名前を名乗らない、うん、わけがわからないね。本当にやばいと思いますけどね。うん、これ、あの、政府機関がこういうことをやってるっていうことで、で、デジタル庁は、このマイナンバーカードの件については、ほとんどっていうか、もう全くやる気もないし、触れる気も多分ないんでしょうね。デジタル庁は、あの、このマイナンバーカードについて言ってますけど、何かありましても、国民の自己責任ですっていうことを言ってるわけですよ。つまり、デジタル庁は責任を取りませんっていうことなんでしょうね。うん、だから、僕たち国民側が気をつけないといけない。ねえ、デジタル庁だと思って電話してみたら、どこの団体かわからない民間企業の人が出て、名前を名乗らない。うん、はっきり言って不安しかないと思うんですよね、僕たち国民にとって。で、今までもう皆さんに何回もお伝えさせていただいてますし、皆さんも思ってらっしゃると思いますが、例えばね、そのコンビニで、住民票を取ろうと思ったら、全く知らない他人のね、住民票が出てきたりとか、ね、その、なんていうのかな、医療機関とかで、ね、なかなかそのシステムがうまくいかないとか、そういったことがあって、もうトラブルって1件2件じゃないんですよ。本当に数千件とか、下手したら数万件とかの、そういったトラブルがある今の時点で、で、これで紙の保険証を廃止したわけですよね。で、さらに、今2023年ですが、2026年に向かってこんなことをやったら、もうやる前から分かってますけど、トラブルだらけじゃないですか。こういう状況において紙の保険証を廃止するっていうことを決めてるわけですよ。意味が全く分からない。国民のために全くなってないでしょ。紙の保険証を廃止するとか何してるんですかっていう話なわけですよ、国民からしたらね。うん、で、別にいつもこの話してますけど、皆さんも僕も思うと思いますが、別にね、マイナンバーカード、例えばこういった状態でも、それでも持ちたいっていう人は別に持てばいいと思うんですよ。それは人それぞれだから、あと任意だからね。うん、任意のマイナンバーカードなんで、持ちたければ持てばいいし、持ちたくなければ、持たなければいいんですが、明らかにこういう、なんか持ちたくない人の考えを尊重しないじゃないですか。で、実際にですよ、保険料っていうのをみんな払ってるんでね、保険料を払ってるんだから、別にマイナンバーカードは任意なんでね、うん、作ろうが作りまいが、病院でのね、決済支払いっていうのは、普通に、できるはずなんですが、紙の保険証廃止してしまいましたからね。だからもうこの時点で明らかにその作らない人に対する、なんていうのかな、やりづらさをするようなことじゃないですか。うん、で、まあ、僕だけじゃないし、まあ、リスナーさんも思ってるでしょうけど、デジタル庁、政府っていうのは一切の責任を持たない。で、日本っていうのは、あのね、保険証とかもそうですが、国民皆保険って言って、保険が整ってるわけですよ。で、その国民皆保険に、本来任意であるはずの、このマイナンバーカードの一体化っていうのは、もうそもそも制度としてそういうのやること自体がおかしいと。で、これ、結構何人もの一般人の方がおっしゃっていて、まあ、僕も思うんですけど、基本的人権の尊重をしていないんですよね。人権侵害をしている。あるいはですね、これ、多分ですけど、多分というか、合ってると思いますが、これ、憲法違反に当たるっていうことなんですよ。だから、僕たち国民がこういうことにおかしいと思って、マイナンバーカードを絶対に作らない。そういうふうにしていかないと、本当にどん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 話がおかしい方向に行く。だから僕たちが住んでいる日本が良くなっていくためには、こういうことに関して日本国民が気づいていくしか方法がないんですよ。
このね、デジタル庁に電話をしてみたら全然知らない、名前も名乗らない民間企業の人が出てるってかなりやばいじゃないですか。だから今から数年後にまたこういうことをやろうとしてる。で、最初にお伝えしましたが、閣議決定でするとかもう意味がわかりませんからね。だから本当に僕たちが気をつけてこういうのを見ていかないといけないっていう、まあそういった話だと思います。このマイナンバーカードの話って結構量が多いんで、ちょっとなかなかうまくまとめられなくて申し訳ないんですけど、分かった限りでですね、リスナー様の何かお役あるいは気づきになれるような内容がありましたら、その都度お伝えさせていただきたいと思いますので、今回はここで終わりです。最後まで聞いていただきましてありがとうございました。失礼いたします。